私の名前は西野綾。仕事ばかりしていて、あっという間に38歳になってしまった。そう、私は今期を逃してしまったのだ。40歳を目の前にした私は少し焦り出していた。結婚がしたくなかったわけではない。むしろ人より結婚願望はあったはずだった。もうこれがラスト。私は友人に勧められた婚活パーティーに参加することを決意したのだ。ここで相手を見つけられなかったら結婚の道は諦めよう。そんな思いで私は今、とびきり一番の自分を作り上げる支度をしている真っ最中だ。美容室に行き、服を選び、肌や爪の手入れも完璧にした。その辺の同世代の女子には絶対に負けない容姿は兼ね備えているはずだ。私は負けない。自分に言い聞かせて私はパーティー会場へ向かった。少し前までの私は自分がこういう場所で相手を探すような大人になるなんて想像もしていなかった。学生時代、私はずっと人気もあったし、見た目も悪くない。勉強もスポーツもできた。おまけに性格だって自分で言うのもなんだが、明るくて気さくで愛嬌もある。何が原因で結婚できず、こんな年になって今日ここにいるのか。そんなことを考えながら会場の端でポツンと立っていた。こんばんは。あ、どうもこんばんは。少しお話よろしいですか？はい、もちろん。今日は友人に勧められて、こういう場所に来るのが初めてで、まだ緊張しててすみません。私も今日が初めてなんです。どうしていいかわからず突っ立っていたので、話しかけていただけて感謝します。この男性は吉田正史さん。一般的なことはわからないが、私はこのパーティーでこの日、この人としか話さなかった。正史さんの年は5つも上だが、話も合い、紳士で他の人と話す気にはならなかったのだ。彼も同じように思ってくれたようで、パーティーの途中で外に出て、場所を変えて2人でゆっくり話をした。お互いの結婚観で一つだけ気になったことは、結婚したら奥さんには家にいてほしいと言っていたことだった。実は私の家は弁護士一家なのだ。父の弁護士事務所で母と私、そして姉。現在姉は子育て真っ最中のため、自宅でできる事務作業程度の仕事をしている。あと、兄は結婚して父の元を離れ、個人事務所を立ち上げている。こんな家で育った私が、結婚して専業主婦に収まりたいと言ったら、両親は賛成してくれるのだろうか。疑問だったが、この話は一旦持ち帰り、両親にも一応聞いてみようと思っていた。彼の名札には会社員、部長と書かれていたので、部長クラスならある程度いろんな意味で大丈夫そうかなと私は勝手に思っていた。この日、次は食事に行きましょうとお別れしたが、私は久しぶりの感覚でとても楽しかった。翌日、出社した時に父と母に婚活パーティーに行った話をしたら、二人とも揃って喜んでいた。もう結婚する気がないのかと思ってたよ。仕事なんて相手が望んでないならやめたらいいよ。結婚はした方がいいぞ。そうよ。さっさと結婚まで話し進めて、可愛い孫の顔見せてよ。なんか意外。私が辞めても困らないってこと？そうじゃないわよ。そりゃ困ることはたくさんあるけど、所詮仕事は仕事。仕事の代わりは他の誰かができるけども、結婚とか
子供は自分にしかできない特別なことだからね。仕事のことは気にしなくていいから、綾が気に入ったならお付き合いしてみなさい。わかった。こうして両親の賛成の言葉も聞けたことで、私は積極的に彼の誘いに応えることにした。私は結婚して仕事を辞めるなら、特に説明もいらないだろうと判断して、自分が弁護士であることは伝えなかった。両親の会社の手伝いをしている。そう言っただけだった。普通の会社員の男性に向かって、私は弁護士です。などと名乗って成功したこともなく、嫌味のない程度の自己紹介で終わらせていたのだ。そして私たちは何度かデートを重ね、だいぶ仲も深まってきた頃、ついに私はこの言葉をもらった。綾さん、僕ももういい年だし、もしこんなおじさんでもよければ、結婚を真剣に考えてもらえないかな。いい年なのは私も同じです。こちらこそ私でよければ。本当にいいの？すごく嬉しい。まさしさんは目をキラキラさせて喜んでくれた。若い頃のようにときめくような相手ではないが、私ももうおばさんになっているのは事実だし、結婚するならこういう人。そんな感じで喜んでもらえたことも嬉しかった。このまま流れに任せて結婚しよう。そう思っていた。よくよく話を聞いたら、まさしさんの部長という肩書きは、蓋を開けてみれば、従業員数名の小さな工務店の部長だったというのは少しがっかりしたが、私は何よりまさしさんの人柄が気に入ったわけだし、この点は目をつむった。最悪、生活が苦しければ私が働けばいいことだし、私にはかなりの貯金もあったので、しばらくは心配することもなく、専業主婦を楽しんでやってみよう。そう思っていた。そして、このプロポーズからトントン拍子に話は進み、お互いの家族を連れて顔合わせの日がやってきた。この日は我が家からは両親と兄家族、姉家族全員が揃って来てくれた。まさしさんも両親とお兄さん家族が来て全員の参加だった。私の家は基本的に普段からパリッとした格好をしている。まあ、職業柄で私が言うのもおかしいが、品もあるし社交的だ。それに比べると、なんとなくだが、まさしさんの家族と我が家は合わないような雰囲気もあった。それでも皆さん気さくで話しやすく、結婚後も仲良くやれそうな気はした。何より、まさしさんの実家にはお兄さんがいて、お嫁さんもいる。同居や両親の老後の心配はいらないかな、と安心したのは間違いなかった。あんたみたいな綺麗な娘が、どんくさいまさしの嫁に来るなんて、なんか後ろめたいことでもあるの？そんな、とんでもないです。まさしさんはとても優しくて素敵な方ですし、皆さん優しくて安心しました。よろしくお願いします。嫁に来たら、あんたは専業主婦になるんでしょ？墓の世話も今まで一人で大変だったけど、あんたに任せるから。スーパーの買い出しも付き合いなさいよ。専業主婦なんて暇なんだから。もちろんです。いつでも声かけてくださいね。助っ人ができるし、私の方が嫁が来るのを楽しみにしてるわ。近くに住んでくれたらもっと嬉しいけどね。早く決めて私たちを安心させなさいよ。式場とのスケジュールの兼ね合いで、引っ越しの方が後になってしまいそうなんです。住まいはどうしても妥協したくなくて。あら、そうなの。それなら、それはゆっくり決めたらいいわ。この日の集まりの後、母は少し不安そうに私に話した。
あの家の人たち大丈夫？え？明らかにあなたが育った環境とは違う感じのご家族だったけど、それはね、でも結婚ってそういうもんじゃないの？それはそうだけど、違いすぎるのも気になるわね。考えすぎよ。同居するわけじゃないしね。でも気になることは少しあったんだよね。私は母に話した。正志さんはお母さんが親戚の中でも浮いていて、付き合いがうまくいかないこともよくあったらしい。私がうまく付き合っていけるか心配だと言われたことも言った。具体的にどんなことがあったのかは聞いたの？正志さんのいとこの結婚式の時に、そのいとこが若い頃しでかした悪さを暴露して、結婚式をめちゃくちゃにして、その一家とは付き合いがなくなったとか、身内の恥をわざわざ公の場で、しかも自分の子供でもないのに？その話を聞いたとき、私の結婚式は大丈夫なの？とか少し不安に思ったけど、暴露されるようなことは私には特にないし、まあ大丈夫でしょ。とは言ったものの、少し不安を残したまま時は過ぎた。そして迎えた式当日。控え室で私は憧れだった純白のドレスを着て、式の時間まで母と話をしながら待っていた。母との話は式を直前に控えた状態なのに盛り上がってしまい、こんなにゆっくり二人で話したのは考えてみれば久しぶりで単純に楽しんでいた。でも一応ここで私は母に今までの感謝の気持ちを話すべきだ。そう思っていたら突然私の控え室のドアが勢いよく開いた。目をやるとそこには正志さんの両親が立っていたのだ。いくらなんでも花嫁の控え室のドアを勝手に開けるなんて失礼だなとは思ったが、おめでたい日に揉めることもない。私も母もこらえた。だが、あやさん、少しお邪魔するわよ。あ、はい、どうされました？式の前にあんたに言っておくことがあって話に来たのよ。はい、それでお話って何でしょうか？式が済んだらすぐにうちで同居する支度をしろ。住まわせてやることにしたから。それから生活費もろもろで月40万は家に入れなさい。ボーナスはもちろん年2回分、全額私たちに渡すんだぞ。え？どういうことですか？私たち新居はマンションでもうほとんど決まってますよ。そんなの中止。あと、あなたは仕事もしないで暇なんだから、犬の散歩はあんたの仕事で決まったから、1日2回は休まず必ずしなさい。そんな、突然どういうことですか？あら、何か文句でもあるの？それに、この娘はもううちの嫁だから、あなたにとやかく言われることはありませんけど、わかった？私はこの二人の話に全くついていけず、ただただ驚いていた。母は私の目をしっかりと見て、何かを悟ったかのように話し出した。今、お二人がおっしゃったことは、本当に考えていらっしゃることとして間違いありませんか？お母さん、考えてもいないことをわざわざ話すほど私たちを暇人だと？考えてらっしゃるということですね。それじゃ、これで決まりね。頼んだわよ、あやさん。正志さんはそれでいいって言ってるんですか？あいつは俺たちの息子だ。わざわざ確認する必要などない。あや、帰りましょう。うん。正志さんがあの年まで独身だったのは、この親のせいであることはよくわかった。正志さんはきっと悪くはない。だからといって、この人たちの家族にはなりたくもないし、母もこの結婚はもう望んでいないことはよく伝わってきた。
わざわざ苦しい環境に飛び込まなきゃいけないほど愛してやまない相手でもない。籍もまだ入れていないし、結婚をやめるしかもはや道はなかった。申し訳ありませんが、正志さんを呼んでいただけますか？なぜだ？この結婚はなかったことにしていただきます。お前は何を子供みたいなことを言っておる。恥を知れ。どれだけ大勢の親戚が来ていると思ってるんだ。バカなことを言うなら訴えるぞ。訴えたければどうぞご勝手に。はあ？何なのこの親子は。私、もちろん綾もですが、家族全員弁護士です。法律のプロを相手に訴えるというなら受けて立ちますよ。何？弁護士だと？そちらから仕事は辞めるように言われたので、娘は弁護士の仕事を辞め、お宅の嫁に行かせるつもりでいました。でも、そこまでする価値がなさそうですものね。では、失礼します。母に二人が反撃できなくなったところで、私たちは帰ることにした。結局この日は、正志さんに会うこともなく帰った。この後、正志さんからは謝罪の電話が入り、何度も謝っていた。彼はきっと、こんなことは初めてではないんだろうと私は感じた。同情はしたが、愛情はなくなった。その後の結婚式だが、会場に来てくれた親戚や友人一同にビデオが上映されたそうだ。その内容は、私と母が控室で披露宴を待つ様子。姉がこっそりビデオで撮影していたらしく、正志さんの両親が息巻いている様子も映し出された。こんなことがあったので、本日の式はなくなりました、と伝えると、親戚一同ドン引きで面白かったそうだが、それを見た正志さんが慌てて私に謝罪の電話をしてきたのだ。向こうの両親もかなりの恥をかいたことだろう。結局、これが証拠となり、式のキャンセル費用もすべて正志さんの方で出すと連絡をもらった。今回のことで、正志さんの今後が少しでも良い方向に変わればいいのだが、私は今回のことを機に、やはり自分には結婚は縁がないのだ、と悲しいけれど再認識した。今後は弁護士としてまっすぐ仕事に向き合って生きていこう。この時私はそう決めた。あいや、結婚なんて本来しようと思ってするものじゃないから焦ることなんてないのよ。本当に一緒になりたいと思う相手がこの先現れるからこそ、今回はうまくいかなかったのよ。タイミングを待つの。もう懲りたよ。結婚はもうしたいとも思ってないよ。わざわざ結婚しないなんて決めつけることはないからね。うん、ありがとう。こんな会話を母として、私は正志さんとのことをなかったことにするかのように、以前にも増して仕事に没頭する日々を過ごした。そしてその1年後、私は結婚して40歳ギリギリ手前で幸せをつかみ取ったのだ。なぜそんなことになったのか。正志さんとの結婚式にも呼んでいた大学時代一緒に司法試験を目指していた友人優太。彼とは戦友というか、彼と張り合って頑張っていたから今の自分があると言ってもいい相手。それが優太だ。司法試験に2人で合格した時は2人で抱き合って喜んだ。あの日のことは忘れることはない。でもそこからは年賀状のやりとりや時々メールをする程度で会うことはなかった。最後に別れる時、お互い最強の弁護士になろう。そんな約束をした。もう一つ、優太はこう言った。弁護士なんてお堅い仕事を女がして、
40になっても結婚できてなかったら俺がもらってやるよ。旦那が弁護士なんて喧嘩した時面倒なことになりそうよね。頑張って40までにいい人見つけないとね。こんな会話を私たちは最後に交わして解散したのだ。そして再会したのがあの結婚式。ゆうたも招待していた。一部始終を知ったゆうたは有言実行で40歳を目の前にした私を迎えに来たのだ。ゆうたは大手の弁護士事務所でしっかり戦力になって働いていた。学生時代にゆうたと付き合っていたらこうはなっていなかったのかもしれないし、今がきっと母が言うタイミングだったのだと思う。ゆうたの家族とは同居はしていないが、いずれはしてもいいと思えるほど私を大事に思ってくれる。ゆうたは父のスカウトもあり、勤めていた事務所を退社して、今は父の事務所で一緒に働いている。きっと、いずれはこの事務所は私たちが継ぐのだろう。こんな40歳を私は想像もしていなかった。そしてさらにもう一つ。私のお腹の中には命が宿った。結婚もできないと思っていた私が母になるのだ。人生というのは本当に何が起こるか予測ができない。だから楽しいのだろう。この先はお互いの両親への親孝行をしながら、生まれてくる我が子と夫と幸せをかみしめながら生きていきたい。今の私はこんな風に思っている。数年後、娘と夫と3人、公園でピクニックをしていた時のこと。見覚えのある顔が。そう、まさしさんだった。彼もあの後、本当の出会いがあったのだろう。幸せそうに家族で公園を楽しんでいた。